ってことで、映画考察やってくれ。今回取り上げる内容はこちら。シン・ゴジラや、この映画の最後のシーンについて考察していくで。まずは、そのシーンがこちら。本動画は、この尻尾から出てきてる人っぽい何かは一体何なのか。そして、庵野監督は、なぜそれを出したのか。この2点にスポットを当てて考察を進めていくで。以降の考察は、あくまで素人調べで情報を集めて導いた個人的な解釈に過ぎないので、確実性はありません。あらかじめご了承ください。で、まずは一体何なのかから考えていくけど、結論だけ言うと、あれはナウシカの巨神兵や、これを聞いて庵野監督のことをある程度知ってる人ならピンときたかもしれんけど、いやいや、ジブリのナウシカとゴジラ全く関係ないやんとか、ここで巨神兵というワード出てきてよくわかんなくなったといった人のために順を追って解説していくで。まず、シン・ゴジラ劇中では、ゴジラは群生化、有翼化し、大陸間に飛翔する恐れすらあるというようなゴジラの変化を学者が予想してるシーンがあって、その予想が的中し、尻尾から群生化しかけたゴジラが出てきて、完全に分裂する直前で凍結されて、なんとか事態が収まったという状態が、本編ラストのあのシーンとして描写されているってことを覚えといてほしい。そんで、そもそも、巨神兵とは、ジブリの映画、風の谷のナウシカに登場する、巨大な人型で口からビームを吐き、かつて群れをなして世界を滅ぼした、ジブリ界最強クラスの化け物のことや、次に、庵野監督のことを説明すると、庵野監督は、実は、ナウシカの制作に携わっていて、ナウシカの終盤で巨神兵が出てくるシーンを担当したという過去がある。ここで、ナウシカとゴジラは、庵野監督が制作に携わっているという共通点が出てくるわけや。ちなみに、庵野監督は、このシーンについて、かなりのこだわりがあったようで、その巨神兵のシーンについて、インタビューで語っていたことが、あそこは中5ではなく、中7だった、という話をしていたらしい。これは、巨神兵が力尽きて崩れるシーンで、原画と原画の間に挟む動画のコマを5枚にするように指示を受けていたが、7枚にした方が良かった。解けるのが早すぎた。と言って、結構時が経った時点でも後悔しており、巨神兵に対するこだわりが垣間見える。さらに、庵野監督が、エヴァは、巨神兵の影響を受けていると明かしていることや、巨神兵、東京に現るという短編映像を作っていることからも、庵野監督にとって、巨神兵というものは、かなり大きな意味を持つ存在であると思われる。そして、もう一度、シン・ゴジラのラストシーンを見てもらうと、人型で、口からビームを出して、ゴジラのように、あらゆるものを破壊する、という点で、巨神兵と符合する点があり、見た目もトゲトゲしい背中と、細かく鋭い、牙があり、人型であることから、当チャンネルの見解としては、ゴジラの尻尾の人っぽいやつ、イコール巨神兵であるということにしとくれ。これを考えついた後に、岡田敏夫さんの動画で、ゴジライコール巨神兵のことを言及したものがあり、ああ私、2番センチになっちまったと感じたのは内緒やで。では、次に肝心な部分。なぜ、ジブリと直接関係のないシン・ゴジラで、巨神兵を出したのかを分析していくで。これの結論としては、庵野監督なりの火の7日間の始まりを演出したかったから、やと思ってる。ちなみに、火の7日間とは、何なのか簡単に説明すると、ナウシカの世界で起こった事柄を指しており、ナウシカの世界観は、高度な文明が滅びた後の荒廃した世界で生きる人々の話なのだが、その始まりは、1000年前に、巨神兵が7日間で世界を焼き尽くしたという歴史があり、その世界が滅びた時のことを、ナウシカの作中では、火の7日間と呼ばれているんや。で、話を戻して、巨神兵を出した理由は、私が思うに2つあって、庵野監督は、先ほど少し触れていたように、巨神兵に大きく影響を受け、それがエヴァの制作にもつながっていること。さらに、巨神兵東京に現るという特撮の短編映像の脚本を担当していることから、これらのことは、私からすれば、庵野監督は巨神兵に思い入れがあり、もう、好きという感情に近いものを抱いてるように感じるで、そう仮定したら、好きなものを題材に作品を作ったり、好きなものを自分が監督する映画に出したいと考えるのは、至極自然な感情なのではないかと思う。そのため理由の一つ目は、巨神兵に思い入れがあるからというのを挙げさせてもらうで。そして、次に、庵野監督は、巨神兵に関連したこと以外でも、こだわりを持って好きなものを軸に作品を作ったり、好きなものを自分の作品にねじ込んだり、かつてできなかったことをする傾向があるためという理由を挙げていきたいのだが、その、好きを前面に出す、または、できなかったことをやる傾向があるを感じさせる根拠として、まず、
庵野監督は、学生時代に自主的に特撮映像を作るほどに特撮ものが好きなためか、新仮面ライダーや新ウルトラマンなどのかつての特撮もののタイトルを使った映画を作ったり、他にも、新エヴァの終盤でも特撮のセットが映ったり、巨神兵東京に現るを作ったり、エヴァ完結のエピソードを劇場版で保管したり、リメイク出したり、さらに、庵野監督が代表取締役のカラーが宇宙戦艦ヤマト全記録展を企画、プロデュースしたりなどなど、挙げればたくさんあるが、好きなもの、昔から好きだったものに関係するものに対して積極的に行動しているというところから、庵野監督は好きを前面に出す、またはできなかったことをやる傾向があると言えるのではないかと思う。これが、シン・ゴジラに巨神兵を出した2つ目の理由や、また、余談ではあるが、岡田敏夫さんが言うには、ナウシカには、制作の際に宮崎駿が考えた映像化されなかったアイデアがあって、黒虎が巨神兵を操縦してオウムと戦うというどこか、エヴァを彷彿とさせる展開があったらしいが、宮崎駿が間に合わないと言って、そのアイデアに関する資料を破いてしまい、その資料は残っておらず、庵野監督も見てみたかったとこぼしていたみたいやで。さて、これまでのことをまとめていくと、シン・ゴジラの尻尾のあれは巨神兵であり、そして、なぜ、ナウシカと直接関係がないゴジラで巨神兵を出したのかというと、ジブリ時代に巨神兵のシーンを担当し、巨神兵に思い入れがあり、なおかつやりたいことや、かつてできなかったことをやっていく傾向のある庵野監督が、ほぼ、どんな形態の生物にも変化できる最強生物のゴジラの設定を生かし、ゴジラと巨神兵を紐付けて、自分なりの火の7日間を表現することで、巨神兵東京に現るや、ナウシカの始まりを補完するエピソードにしたかった。そのために、ラストシーンで巨神兵を出したのかもしれない。という感じで、シン・ゴジラの尻尾の人型について考察してみたわけだがいかがだったでしょうか。面白かったという方は、高評価とチャンネル登録よろしくね。また、今回の内容以外のことでも、シン・ゴジラやナウシカや庵野監督に関する豆知識的なものがあったらコメント欄で教えてね。もはや、シン・ゴジラというか、庵野監督の精神分析みたいになってしまったが、私の思いとしては、誰かが苦労して作った映画でもアニメでもゲームでも何でもいいが、自分が引きつけられたなら、隅々まで味わい尽くさないともったいない気がしたし、作品自体やそのバックグラウンドをあれこれ空想するのが楽しいので、せっかくなら動画にしてみようと思ったわけや、という感じで以上となります。ご視聴ありがとうございました。